音する？あ、はい。お待たせしました。行きまーす。
髪が死んでちょっと噛みづらいか飛んじゃうかわかんないですけど、微妙な感じだから、まあ面取りでやります。カムちょっと怪しい。今外れたんですよ。あ、本当ですか。はい、後で今全然面取りでいけると思うんで。ガクッとちょっとやっぱりガクの入んないから、最後はガンガンに行って当てに行くところと流すところと使い分けながら、その代わりアップするときにガクガクアップしちゃダメ。はい。ふわふわっとスピードがあるようにアップしていかないと。はい。